はい、司会の谷口です。おはようございます。こんばんは。谷口です。今から LT やります。ざっとルール説明させてください。1人5分です。今日8人います。で、4分経過した時点で、私から合図送ります。こんな感じで。でもうちょっと分かりやすくします。で5分経ったら皆さん拍手と私言いますから、皆さん拍手お願いします。一回ちょっと練習させてください。いきます。皆さん拍手。はい、ありがとうございます。一発で合格です。すごいですね。じゃあ英語で説明いります。Let's start lightning talk. Lightning talk time is only 5 minutes. If speaker use 4 minutes, I send 4 speaker clap. で、if you use 5, if you speaker use 5 minutes, we send 4 speakers signal. はい、そんな感じで伝わりましたでしょうか。すいません、本当英語あれで。はい、じゃあ最初はどなたですか。あ、はい。ちょっと待って。多分大丈夫。あ、測っていただけたら嬉しいです。あ、4分になったら私に教えてください。接続大丈夫ですか。焦らなくていいですよ。はい、じゃあちょっと待って。入ってない。マイク入ってない。じゃあ、はい。入ってませんね。はい。はい。あ、いいんですか？始めます？はい。はい、パイレディス東京ハッカソンのギャル語翻訳プロジェクトっていう内容の話を今日はさせていただきます。右でした。パイレディースっていうのはパイソンの好きな女性のための国際的な組織で、我々はパイレディース東京として活動しています。今日はマーヤと私のボリスで、ご紹介していきます。そのハッカソンなんですけども、6月17日18日2日間かけて行いました。で、いろいろ何をするか相談したんですけども、最終的にはですね、ギャル語に、ニュースサイトをギャル語に書き換えて、ギャル語で楽しくニュースを読もうということで開発を進めました。でメンバー6人でありまして、フロントエンドが2人、バックエンドというか、まあ、ディクショナリー作りとかいろいろやったんですけど、4人で、クラウドはマーヤさんが、主にやってくれました。はい、はい、で実際に使ったテクノロジーはこれになります。メカブで携帯素解析をして、API 化しているので、API のフロントにトルネードを使っています。で、全てのソースが載っているのが Azure 上に載っけていて、Azure の中に VM のシステムで一つデータサイエンス VM というものがありまして、これがですね、データサイエンスしそうなものは全部何でも入っているっていう謎の VM がありましてCNTK も入っている、 TensorFlow も入っている、あと何が入ったかな、カフェとかも入っているで、PyCharm もコミュニティバージョンが入っているみたいな何でも入りのものがありますので、これを使って、楽をしました。 Jupyter も使えるので Jupyter 使ってます。で、辞書、ギャル語辞書の置換辞書に、レディスキャッシュという、まあ、KVS のレディスですね、のマネージドサービスを使いました。でアーキテクチャはそんなに難しくなくてですね、Google Chrome のアプリを自分たちで JS で作りまして、そこからトルネードに API 叩きに行きます。で叩きに行ってレディスキャッシュに接続しながらギャル語に言葉をどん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 置換します。メカブで置換したものをこうどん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 辞書で書き換えて、最後にウェブサイトに戻して文字を置換して表示するということをしていました。でどんな感じだったかというと、こんな感じで辞書をですね、もうゴリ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 手書きで作りまして、で、レディスでですね、レディスにデータを突っ込みますと。
で、Chrome の拡張機能でアドオンを入れまして、でこういう感じのちょっと堅苦しい国際ニュースの部分をですね変えていきます。例えばこんな感じになりましたと。これはフランスの国民議会の話のニュースなんですけれども、この赤くなってる部分が変わります。こんな感じですねはい、あの議員とか議会っていうのが全てパリピに変わるっていう謎の事態が起きまして、はい、あの首相とかはちゃんに変えられるという感じになっています。で、あの鍵括弧が出てくると一番最後に必ずハートマークがつくので、なんか難しい話をしてても最後なんか明るい感じで終わるっていう形になっています。もう一つ例を出します。イランの話です。すごい難しいというか怖い話になっているんですけれども、これがこんな感じになって絵文字たくさんみたいになっていきますはい、こんな感じのアプリが出来上がりました。はい、で、出来上がったんですけど、やっぱり2日間だと時間が足りなくてですね、できなかったことがこちらです。辞書が全部手書きでゴリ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 作ってあるので、もうちょっとディープラーニングとか使えるような大量データにしてやってみたいなと。でもう一つはちゃんとしたギャル語の知識を持ってる人が誰もいなくてですねあのみんななんか書いてるうちにだんだんネット民みたいな言葉に変わってっちゃったので、あのもしギャル語に詳しい方この中にいらっしゃいましたら、ぜひパイレディースにお声をかけください。ちゃんとした辞書を作ってみたいです。よろしくお願いします。あ、まだあと1分ありますね。まだ1分ありますね。じゃあちょっと告知させてください。パイレディース東京の、イベントの告知いくつか。はい、10月15日に3周年になりますので記念パーティーをします。これ男性も OK のイベントですので、ちょっと今人数あふれてますけど、ちょっと調整しようと思ってるので、ぜひエントリーお願いします。それから合宿も11月にあります。3日間で、東京の西の方に行く予定です。これは女性限定ですのですが、楽しいので来てください。毎月うちイベント開催してますので、ぜひご参加お待ちしています。でまだ時間ありそうなので、パイコン JP のご縁で、本を書かせていただきましたので、明日販売し、先行販売します。でサイン会的なこともしますので、よろしかったら買いに来てください。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。チョベリグなシステムで良かったと私は思いますよ。はい、じゃあ続きまして、あ、2番目の方です。準備できましたら言ってください。じゃあスタートしてください。はい、じゃあこういうタイトルで発表させていただきます。スライドはなんか一応外国人のために方のために英語で書いてありますが、日本語で喋ります。宮崎雄介と言います。いろんなことやってます。インターネットでこういう ID で活動していて、まあ、大学でなんかプログラミング言語と型システムの研究をしたりとか、まあ、あとカンファーっていう京都の学生の IT 系の学生のコミュニティっていうのを運営していたり、あとなんか最近は東京のスタートアップでリモートで働いていたりするんですが、残念ながらなんか Python あんま使ってなくて Node.js とかをメインに使っている会社ですと。まあ、なんか人をいっぱい雇いたいらしいので、興味のある人はなんか型が好きな人とか JavaScript が好きな人は声をかけてくださいと。じゃあここで皆さん質問です。ウェブアプリを作るのが好きな人、あんまいない。もうデータサイエンスのコミュニティになってしまったのか。さらにじゃあ早いやつを作りたい、早いウェブアプリを作りたい人、はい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 、そんなあなたは多分これ知ってると思うんですね。イスコンっていうの知ってる人、あーいいですね。まあ、イスコン知らない人のために、まあ、表現します。まあ、英語でいい感じにとか言い換えられないんですよね。いい感じにスピードアップコンテストの略なんですけど、いい感じに当たる英語なさすぎた。チーム大体 2,3 人でチームを作って、なんか与えられたもうウェブアプリケーション作ってあるのがあって、それを早くするっていうのが目的ですと。でやっていいこととしては OS の設定いじったり、ミドルウェアいじったり、まあ、ミドルウェア追加したり変更したりとか、アプリケーション自体書き換えたりとか、データベースのスキーマ変えたりとか、何でも OK と。で最終的にベンチマークのスコアが一番高い人、まあ、要はいっぱいたくさんのリクエストをちゃんとさばいた人っていうのが勝ちますっていう、まあ、シンプルなゲームですね。でまあ自分も過去2年ぐらい参加したんですよ。まあ、参加したんですが、結果は残念ながら、まあ、負けましたねうん、すごい辛い。まあ、やっぱりなんかしょぼい学生にとって、まあなんか既存のアプリケーションを早くするのって、短い時間で早くするのってあんまり簡単なことではありません。じゃあまあどういうふうにしたら我々はアプリケーションのスピードを上げられるんでしょうか。でこういう時まあ大体偉い人のやつを聞くと、なんかそれっぽいプレゼンになる。ちゃんと計測しましょうと。でちゃんと測るまでスピードチューニングをするんじゃないと偉い人は言ってます。 C で C のために書かれたやつですけど、まあ別に他の言語でも言えることだと思います。じゃあまあ要はどうやって遅いところボトルネックを見つけたらいいんだろう。まあ、プロファイラーを使いましょう。
普通の考え方ですね。Python 標準のプロファイラーっていうのもいくつかありますし、サードパーティーが出してるいい感じのプロファイラーもあります。で、こういうプロファイラーはちゃんと動きます。ちゃんと動くんですけど、まあ、ちょっとイスコンみたいなすごい1日の数時間の間にやらないといけないみたいな時だと、ちょっと設定するのがめんどくさかったりとか、いろいろちょっと違うなって思うものがありますと。なんで、まあ新しい Web アプリケーションのプロファイラーを作ったよっていう話です。で、登場するのがこの WhiskyLineProf っていう、ライブラリを作りました。どういうのかっていうと、Whiskey のミドルウェアになってます。なんで Whiskey を使うに対応している Web アプリケーションとか Web アプリケーションフレームワークを使っていれば、簡単に誰でも適用できますよと。で、ポイントとしては、既存のこうアプリケーションのコードを全然いじらずに、ミドルウェアだけ適用すれば、ちゃんと動くようになってるっていうのが特徴ですと。他のプロファイラーだと、なんか、測りたいところに、なんか、アノテーションつけろとか、デコレーターでアノテーションつけろとか言われたりするので、ちょっと不便ですと。で、ラインバイラインプロファイリングっていうのがあります。何をやるかっていうと、リクエスト中に呼び出される全部の関数の情報を取ってきて、で、どの行で 何秒ぐらい時間かかったかとか、何回走ったかっていうのを全部記録しますと。どういうふうに使うか。まあ、普通にアップって名前でまあアプリケーションが定義されているとすると、まあ、Python 標準条件でこんな感じで HTTP で提供できますと。で、この間に、まあ、こんな感じでミドルウェア、まあ、最初ちょっと適当にいい感じにファイル名とかです、フィルターをかけるやつが挟まってるんですが、ミドルウェアちょっと挟むだけで結果が得られますと。で、どんな感じになるかっていうデモをちょっとしますと。こんなアプリケーションを考えますと、まあ、ボトルで書かれてて、まあ、DB アクセスをモックするような、ちょっとスリープしてるだけのやつですね。で、ルートにアクセスすると何か返ってくるみたいなやつがあります。で、普通に実行するとこんな感じ。すごいやつされた。プロファイラーを挟んで実行するとこんな感じになります。ドン。まあ、MockDB アクセス、例えば関数だと、この分、タイムスリープって 0.1 秒のスリープなんですけど、10回呼ばれて大体1秒ぐらいかかってるっていうデータが、まあ、ちゃんと取れてます。ちょっと上の方までスクロールしたいんですけど、マイク持ちながらやるの難しいので、ちょっと諦めます。はい、まとめですね。まあ、WhiskyLineProf っていう、まあ、いい感じのミドルウェア作りましたよと。まあ、作ったけど、まあ、あんまり機能がなかったりするので、全然いろんな提案とかフィードバックとか、全然声かけてやってくれればなと思います。まあ、なんでもう誰でもいいので Python 使ってちゃんとイスコンに出て Python が早いんだっていうことをみんな誰か示してほしい。それがまあ目標です。皆さん絶対 Python でイスコンで勝ちましょう。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。ウェブアプリケーションは私も大好きです。ではちょっと次の方になります。ありがとうございます。準備お願いします。ところで皆さん、ウェブアプリケーションのフレームワークはジャンゴだっていう方、誰かいらっしゃいますか？すみません、脇毛が。ジャンゴだっていう方。あ、結構いますね。ピラミッドだという方。おめっちゃ立ってますけど、やっぱちょっとピラミッド低いな。うちもちょっとピラミッドでね、いろいろやる。あ、できましたが、じゃあ、すみません。いいですか？はい、どうぞ。よろしくお願いします。はい、リスペクト・ザ・ビルト・イン・ネームスという態度で続き発表します。誰か、お前は誰よってことですか？名前は鈴木駿と言います。で、まあ、Python プログラマー、まあ、ゴールドソモさんアイリッチで、Python プログラマーやっていますと。で、まあ、変な経歴としましては、変じゃないですけども、まあ、いろんな本 のレビューアーをしているというなんか不思議な経歴がありまして、まあ、エフェクティブ Python 皆さん持ってますよね。去年あんな宣伝したんで皆さん持ってると思うんですけども、あとは、それ以降もPython と JavaScript をはじめデータビジュアリゼーションという本がありまして、その最近レビューした本でいい本ですので、皆さん持っていると思いますけど、買っていただけると僕は嬉しいです。僕は嬉しいだけなんで大丈夫です。で、待って、今日の話としては何を話すかっていうと、この、まあ、いろんな本をレビューしたり、いろんなコードを読んだりして、まあ こうしたら幸せになれるんじゃないかっていう内容で、PyCon の, プロポーザルを出して落ちまして、で悔しいので、おとで行われたリジェクトコンっていう話がありまして、そこで15分で発表しまして、その中で今日は皆さんこれだけは言いたいっていうのを濃縮して話したいと思うポイントだけを集めてきました。そのタイトルがこの Respect the Build Names、 その Python のもともと入っている名前を尊重しようということです。どういうことかっていうと、サンプル見れば一発で分かります。何が言いたいか、こういうことをするなっていうことを僕は言いたいんです。サムにゼロを突っ込むやつ。
絶対にやめてください。これもちろんその Python ではもちろんこれでちゃんと動きます。動くんですけども、 SUM っていうのはその Python のビルトイン関数の中に入っている相和を求める関数なんですね。なんかその SUM は、まあ、こういうふうに 使えてしまうんですけども、絶対にこれ痛い目になるので絶対やめてください。SUM への代入は悪い文明っていうふうにことなんで絶対にダメです。はい、その次 ID です。これもたまに見ます。Python の ID ってのはそのオブジェクト CPython の場合は ID っていうのはそのオブジェクト の メモリのアドレスを表すんですけども、のを返す関数で、そのオブジェクトは等しいかって時に必ず使われるような重要な関数ですので、こういうこと絶対やらないようにしてください。ID にも人権があるので絶対にこういう悩かしにすること絶対にしないでください。その次、これも多い、リストにリストを突っ込むやつ。絶対にやめてください。これも親御さんが泣きますよってそういういう例なのでやめてください。ちなみにこういうふうにレンジェレンヌ取っといてプリントでリストでインデックス取るのもあまりパイソニックじゃないので、これも絶対やめろとは言わないんですけども、やめてほしいなってそういうぐらいなんで、まあねってことで、その次ディクトもやめろっていうそういう、はい、まあ、これもよくやりがちなやつで、まあそのまあディクトにまあディクトを突っ込むと、まあもちろんこれも動きはします、動くんですけども絶対あと事故りますっていう、まあ、さっきと同じこと何回も言ってるんですけど、まあやめろっていうことです。はい、最後にこれもとある方のレビューした時に発見したんですけども、JSONに JSON を突っ込むやつ、あこれですね、まあ、リクエストでなんか取得してなんか接続度200だったら、まあ、JSON を突っ込むみたいな、これもあとで事故が起きるのでやめましょうっていうことです。まあそういうことで、まあいろいろ結構まあ他にもいろいろあるんですけども、なんかいけるか、なんかPython3 でインポートビルトインズってやると、その Python ではそのビルトインの名前が一覧が取得できるはずなんですが、なんか間違えちゃった、まあ、いやもういいやもういいや、まあそういうこともあるよってことで、まあ、とにかくまとめとしてはそういうのが、まあ名前を乱用するのやめましょうっていうことです。はい、で最後にどうしてもなんか同じ名前を使えないときには、なんかそのビルトインっていうモデュールが Python3 にあるので、まあ、それをモジュールのドキュメントをよく見て、容量もいいや、はい、なんだっけ、まあ、とにかく気をつけろっていうことが言いたいっていうことなんで、なので皆さん、明日から絶対リストの中にリストを入れないようにしてください。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。じゃあ次の方お願いします。そうですね、名前は重要ですよね。昔私このモジュール見てって言われて、処理エグゼっていうのを何の処理するんだみたいなものを、で最終的に誤字が混ざって勝利エグゼになって、何に勝つんだお前みたいな、そういう経験はあります。いろんな経験あります。はい、では大丈夫、ダメいや全然、ああいけた、はい、ではよろしくお願いします。誰でも簡単に暗号通貨の取引ボットを作れるようにしてみたということで始めさせていただきます。概要は、暗号通貨の取引ボット作成用のライブラリーを作ったので、それの紹介ですね。ボットを作ったんじゃなくて、皆さんが作るためのライブラリーってことですね。で自己紹介です。名前は白井大輝です。で GitHub、Twitter、LinkedIn です。 Twitter はキャットキャットフェスティバル、直訳ネコネコ祭りなんで覚えてください。で所属は、神戸大学って西の方の大学に、通ってて、今テックビューロって今司会やってる方の元で働いてます。財布っていう暗号通貨の取引所のサービスやってます。で財布ボットっていうライブラリを作ったんですね。それの紹介なんですけども、なんじゃそれってことで、まあ、うちの取引所で取引するボットを作れるライブラリーで、調べてもらったら分かるんですけど、簡単に数行のコードで動かせるということで、社内 OSS として、密かに公開しています。僕しか開発してません。
で、これなんですね、はい。で、機能は、買う条件と売る条件を入れるだけで取引することができる。売りだったら逆ですね。売る条件と買う条件。で、結果から簡単な統計値を出したり、API 経由でボットを止まれとか、一時停止みたいなことができる、そういう機能があります。で、コード見てもらった方が早いんですけど、まずボットっていうのを作って、で、API キーですね。アカウント登録が必要なんですけど、これを入れてもらって、で、エントリーっていうのが、買うとか売るとか相場に入るってことで、エグジットっていうのが相場から出るっていうことなんですけど、そこの、これはライブラリが提供してる、低くなったら買って高くなったら売るみたいなんですけど、それに値をポンポンって入れて、動かしたら動くみたいな感じですね。で、これは、一番下なんですけど、セクウェイト5なんで、5秒ごとにループをまだ回して、で、条件満たせば買う、売るみたいなことをしてるって感じですね。で、ログ、ちょっと見にくいんですけど、トレードしたとか売ったとかみたいなのが出てるって感じです。で、一応先のアプリがフラスクのラッパーなんで、ローカルホスト5000とかで起動したアクセスしてもらうとログが出る、ログっていうか情報を出してくれるみたいな感じです。で、これさっき言いましたね、 API 経由でっていうので、ライブラリが提供してるそのなんか低くなったら買うみたいなだけじゃなくて、カスタムで皆さん作ってもらえるみたいな感じで、これはエントリーなんですけど、そのデフキャンエントリーっていうのに、これがトゥルーを返せば買うとか売るとかなんで、そこの条件は自由に書いてもらえるみたいな、そんな感じです。で、その他の機能で、インジケーターっていうなんかトレーダーがの画面にいっぱい出てるようなやつを計算したりとか、勝率とか利益とか儲かってるトレードはどれかみたいなのを出してくれるっていう感じですね。で、ドキュメントめっちゃ頑張ってるんで、使わなくてもいいんで、ドキュメントだけは見てほしいかなっていう、もう本当頑張ってるんで、それだけですね。で、こうなる予定したいっていうのは、相場の状況によって取引量を調整したり、今は一定なんですね。1ビットコイン買うとかだったらずっとそれなんですけど、それを相場の揺れによって変えてみたりとか、ジュピター上で結果を出してみたりとか、やっぱ機械学習を利用してトレードもしてみたいなって、そもそも機械学習がしたくて Python を始めたのに全然やれてないっていうのがあるんで、そういうのも詳しい人がいたら教えてほしいなって思います。投資は自己責任とお願いします。なんかこれ使ってみてなんかもう損しても僕に Twitter とかで愚痴を言うのだけはやめてほしいなっていう思いますね。はい、そんな感じです。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。まあね、暗号通貨は面白いですからね、いろいろとね。私は何も絶対言いませんけれども、はい絶対言いません。で、じゃあ次お願いします。つなぎと言いますか、つなぎ、昔つなぎにハマってたんですけれどもその話もういいっすよね。私の話のどうでもいいっすよね。あ、どうぞ。映りましたね。ジャパリパークですよね。はい、ちょっと待ってください。はい、待ちます。全然大丈夫ですよ。大丈夫です。はい、これ事故ですアニメは長い間見てないですね。昔機動戦艦なでしこっていうのがすごい好きだったんですけど、かっこいいですよね、ブラックサレが流れ大丈夫ですよ、慌てなくて全然大丈夫ですよ。嫁に黙ってエヴァンゲリオンの映画を10回見に行ったんですけれどもあ、わかりました。じゃあすいません、繰り上がりお願いします。6番目の人ですかね。すいません、ちょっと急ですけれども。はい、全然つなぎますよ。まあ、どうぞどうぞ。ちょっとエヴァンゲリオン、当時東京に住んでましてね、池袋で日本で一番最初8時台の回があったんですよ。で、嫁と一緒に見に行こうよって言ってたんですけど、その時まだ彼女だったんですけど、でも黙って行っちゃったんですよね、私、エヴァンゲリオン見たくて。どうでもいいですけど、まあ、でも嫁とも見に行って、嫁と見たかったんだよ、一緒にっていうか、そういう、はい、どうぞ。はい、OSS フライデーの話をします。TNIR という ID でやってます。アイリッチという会社で働いて、こういう
こういうってあの3段目に書いてあるような OSS が好きですと。で、おととい PyCon JP リジェクトコン2017っていうイベントがあったんですけど、そのスタッフやってました。あの参加者がすごい少なくてちょっと悲しかったんで、あの来年やるとしたらあのもっと大勢の人数参加してもらえたなと思います。今日は、JP カンファレンスの、カンファレンスデー1ですけど、で9月8日で、なんか土曜日だっていうあのツイートが流れてましたけど、こういうのが流れてましたけど、今日はフライデーです。あ、金曜日です。で、というところであの OSS フライデーの話をしたいと思います。でプロジェクト名としてはあの OSS フライデーはなくて、あの SNS、ツイッターとか GitHub は OSS フライデーなんですけど、名称としては、OSS、オープンソースフライデーっていうのという名前になります。で、こんな感じです。あ、 LP がこんな感じです。で、2ヶ月前に GitHub をはじめとする欧米の、有名な企業が、名前で公表されてます。で、日本でもあのいくつかのブログでは盛り上がってるんですけど、あのあんまり取り上げられてるんですけど、日本ではあんまり盛り上がってないのかなというふうに思いますので、今日紹介したいと思いました。で、PyCon の今日のテーマであるアウトプット&フォロー、アウトプット&フォロー、今日明日で話を聞いて何かやりたいと皆さん思うと思います。で、既存の OSS デベロッパーの人はあと3分寝てて大丈夫です。でその間に二の足をあの OSS に貢献したことのない人に、二の足を踏まないようにあのお話をしたいと思います。で、まあ、自分の苦労話をすると、10年ぐらい前に、まあ、github.com っていうのはなくて、当時 Rails っていう、まあ、Ruby の話をしちゃうんですけど、バグを見つけてパッチを書いたんですけど、でだ、イシュートラッカーに書いたんですけど、あの結構レビューが難しくて、あの放置してあの放置してしまいましたと。で、まあ、昔は大変だったんですけど、今は、まあ、GitHub もあるしいいですよねと。で時代は飛んで、Docker の Docker マシンの話です。これは AWS ドライバーっていうあのドライバーがあるんですけど、そのパッケージの更新をかけようとして、やってました。AWS という外部リソースを使っているので、結構あの回りされる前に時間かかったんですけど、回りされて出荷されてます。で、まあ、今の Go の話なんで、Python の話だと、明日もマイクロソフトで、あさってか、される、実施されるスプリント、その2年前のスプリントで、Pandas の、OSS コントリビューションを、に参加しました。で、1日のワンデーのスプリントだったので、あの結局完成せず放置してしまっているんですけど、放置してしまってました。で、もう一個 Python、まあ、これもあの最近あのコンテナを使っていて、Alpine Linux と Ansible っていうのを最近使ってるんですけど、あの Ansible 2.3 を、まあ、Alpine 上で使おうとするとなかなか難しいよっていう話で、あのこれもパッチを書いたんですけど、Git send email っていうやつを使えって書いてあるんで、あのちょっと苦労してハマっているのが先週くらいでした。で、まあ、チェックリストとして、あの OSS に貢献するときに、あ、 OSS に貢献するときに個人だったり、あの、まあ、あのスポンサー企業いっぱいいらっしゃってますけど、あのそこら辺企業でもやれることがあるかなと思ってます。で、オープンソースフライデーに書いてある通りなんですけど、こういうことをやらなきゃいけないと。で私自身としては、個人としては活動できたんですけど、あの法人企業 の、 あの 一人として、あの OSS と、企業の OSS と企業の関わりについてもう少しちゃんと定義したいなと思って、あの今日はあのお話しさせていただきました。で、まあ、Python を使った企業で OSS と企業の話をあんまりしてる、あの定義してる会社があんまりないなと思ったので、今日あの定義させていただきました。というところで、あの日本でより日本でオープンソースフライデーをより盛り上げていきたいなと思いますので、あのもし興味ある方、あのやってるよっていう方がいらっしゃったら、ぜひあのあの懇親会とかでお話しさせていただければなというふうに思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。次の方は、あ、もう最後までできました、もしかして。8番目、
6、7、どうぞ。はい、すみません、ごだごだして。野口拓也さんとは去年ツイッター ID を交換しましてですね、小学校の時の引っ越していった同級生と同姓同名だったんで、あ、もしかして野口拓也さん南大阪住んでました小さい頃って言ったら、いいえって言われてあ、また変な人だと思われたなっていう、そんな去年の出来事でした。まあパイコンの輪ですよね、これがね。来てない、さあ来い、お、来た、あっ、まだつなぎますよ、全然大丈夫ですよ、全然大丈夫です。あ、行きますか、 OK、 はい、ではお願いします。はい、ローカル環境でどっかをどかどか使うっていうことでお話しさせてもらいます。スライドなんですけどここにあって、多分今 LT なのであれなので今ツイッターにポストしました。で、リジェクトコン水曜日にあったんですけど来た人、あ、まあこのぐらいですよね。リジェクトコンで話したのの大事なとこだけ抜き出した LT とかさっきあったんですけど、リジェクトコンと同じスライドです。大事なこと、今日一番大事なこと、これ、Twitter ができないエディターはエディターではありません。なので皆さん Emax を使うといいと思います。はい、あとビルダーズコンっていうイベントが先月あったんですけど、来年がもう決まってるのでぜひ9月6日から9月8日開けといてください、来年。はい、で、Docker なんですけども、 Docker 使ったことある人、Docker 今も現在使っている人、まあ、だいぶ減るんですよね。コンテナプラットフォームです。Python のコンテナとかもあってサクッと使えます。Docker-IT-Python とするだけで、Python のインタープリターが使えます。とっても便利です。はい、で、よいしょ、はい、で、言語の実行環境をコンテナ化すると OS に、まあ、ホストの OS によらず一定の環境を用意できるのでとっても便利です。で、あとはなんかアプリケーション配布するときとかもパッケージまとめておけるので、例えばコマンドラインツールでユーザーにダウンロードさせてから PIP であれをインストールしてこれをインストールしてみたいな、ユーザーにそれさせるのかよみたいなのがあると思うんですけど、 Docker だとまとめて Docker コンテナ投げるだけで OK です。はい、まあ、若干実行コマンドが煩雑になりますが。で、テスト環境とかもコンテナ化しておくと、テスト手元でテストするときにですね、コンテナを立ち上げると、そうすると毎回新しい環境でテストできるので古い環境に依存するなんか問題が発生するとかがすごく減ります。あとはデータベースをローカルで、実行するとめっちゃ便利ですよっていう感じなんですけども、例えば MySQL、こんな感じのですね、こんな感じの docker-run-p3306:3306みたいなやると MySQL のコンテナが立ってローカルホストの3306ポートに Docker のコンテナがつながります。なので MySQL-u-p-h127001 とすると、Docker のコンテナに対してさもローカルホストであるかのように、MySQL コマンドで接続して操作をすることができます。ここでローカルホストってするとなぜかソケットにローカルのソケットにつなごうとするのでこけます。127001はローカルホストではない。で、まあアプリケーションなんかから操作するときもこんな感じで叩くことができて PyMySQL とかでもサクッと使えます。PyMySQL でやるときはローカルホストでも OK。 なぜ、コマンドラインのクライアントのコンテナも立ち上げることができて、こんな感じでちょっと複雑なコマンドをバタバタっと叩くと環境変数を使って接続することができます。で、Postgre も同じように立ち上げることができて、なぜか Postgre の PSQL はローカルホストでも OK。 MySQL なんとかしてほしいですね。はい、で、データベースをコンテナ化すると何がいいかというと毎回初期状態から使えるので、テストとかでも ここでもテストとかで有用ですし、複数のデータベースをですねバラバラに立てることができるので、例えばデータベース、まあ、この場合のデータベースはスキーマという意味でのデータベースですけども、データベース名がダブっちゃったりとかしても問題がないと。はい、慣れないと接続方法 MySQL とか MySQL とかではまります。はい、で、あとはコンテナをコマンドのように使うのがすごく便利で、まあ、この LT の主題なんですけども、ローカルホストでコンテナのように Docker を使うとコマンドをまとめて一つのコンテナのように、一つの、バイナリのように使うことができて便利です。OS とかライブラリのバージョンとか実行環境の差を吸収できるのでとっても便利で、配布するときも Docker Hub とか使ってサクッと配布できますし、Docker ファイルとかで、テキストで保存することもできるので便利。はい、
まとめ、ローカル環境で VM のごとくドッカーサクサクっと使うと便利です。ドッカーってなんかよくわかんないんだよねって思ってる人結構いると思うんですけども、別にプロダクションで導入する必要はなくてローカルで使ってもかなり便利です。アプリケーション単位とかミドルウェア単位で使うととっても便利なのでぜひ使ってみたらいいと思います。はい、以上です。はい、ありがとうございます。では次の方、どうぞ。はい、頑張ってください。はい、すいません、あのアクシデントというものはつきものでして、この前ドッカーをドカッと用意してみたいなことをたまたま全然意図せずシャレで言っちゃってすごい恥ずかしい思いをした記憶がちょっと蘇ってきて、すごい、あ、まだですか、大丈夫ですか、大丈夫これはですね、天丼っていうお笑いの手法なんですね。あのいろいろあるんですけれども、基本繰り返しというのは意外性とか。よっしゃ、はい、ではすいません、お願いします。では、改めまして、Python が動く仕組みの概要というタイトルで発表させていただきます。めっちゃ緊張してます。お前誰よ、よっちゃんと申します。 Python 歴は4ヶ月ぐらいの、初心者です。所属は無職です。イエイイエイ、無職最高。真面目な話に戻ると、Python が動くにはソースコードから、軸解析をして、軸のストリームを作ります。でそこから構文解析をして AST を作って、でそれを eval します。でこれが単純なインタープリタです。で、CPython だと、バイトコード生成して VM 上で動かします。今回は特に軸解析の一部について話します。で動かしてみると思ったんですが、ちょっと緊張しすぎで動かせないんで、動かした結果だけをここに出します。動かした結果、このように、ハローと出ます。ポイントとしてはインデントです。Python だったらインデントですね、やっぱり。で、スペースを論理的な軸である、インデント、こちらに変換します。で、インデントの割にデペンデントっていうのを入れます。これを、構文解析機に渡します。これが軸で、軸解析であってことですね。で、構文解析から AST の作成については、ちょっと時間がないので割愛させていただきます。公式ドキュメントとして、この2つがあるので、これを読んでください。で、実際に構文解析して AST 作るのって、結構難しいんですけれども、そこはドキュメント化されていないので、自分で実装したりなんなり、CPython 見るなりする必要があります。SDK 実行はちょっと時間の関係で、省かせてもらいます。なんで調べたの？必要でした。なんでかっていうと、ちょっとスライド戻ると、ここちょっとポイント見てほしいんですけれども、見えるかな、上の方にカフェベイブパイと書いてあります。で、Java のホットスポット、ホットスポットっていうふうに出てます。これ何なの？これは実は、自作の Python 処理系カフェベイブパイという自分が作ったもので動いてます。で、裏タイトル、カフェベイブパイの紹介です。はい、これがやりたかったんです。でカフデイパイっていうのは、JVM 上で動く Python 処理系で今年の5月から作り続けてます。で、今9月現在、クラス定義とあとセルフを束縛した関数のメソッド見出しが今できたところです。デスプリクターを今やってるところなんですけど、理解が追いつかずだいぶつらいです。誰か教えてください。で、残念ながらちょっとプロポーザル自体はちょっと落ちてしまったんですけれども、詳しい話が聞きたいとか既得な方は直接お声掛けください。ちょっと時間余ったのでお話しすると、言語処理系ってすごい難しいものだと思われている方もいらっしゃると思いますけれども、実際にやってみると確かに難しいんですけれども、Python 処理系を書いている中で Python の綺麗なところとか、
まあ、うまくやってるなっていうところが、まあ、明らかになってくるので非常に楽しいです。皆さん言語処理系作りましょう。以上です。ありがとうございました。ありがとうございます。行きましたかね。あ、行きましたね。OK。OK。Let's start。よいしょ。こちら、今回は日本語は、プレゼン始めしましょう。チリンシートあるだから。OK、皆さんこんにちは。私は台湾から参りました、デン・ユアン・リュと申します。今回のトピックは音声からの多言語の歌詞の転写。転写には、スピーチ・レクニッションという音声認識です。はじめに、自己紹介。私は CGU という台湾の私立大学の教員です。それは1997年だからので、今はおじさんになりしまいました。2015年から2017年まで3年連続で Python JP に出席しています。昨年はありがとうございます。昨年は、私はここで、カラオケの歌を、歌いました。Python プログラムで、歌曲のピッチ、すなわち、音符を、ディテクトしました。あの時私は、カラオケさんと呼んでいただきました。今年は、何をデモしたい。今年は、さらに面白いものをお見せしてください。歌の音符だけではなく、リリックスという歌詞、すなわち、歌曲の文字も認識できます。さらに、歌詞には、多言語に変換できます。まず子供に人気の、キラキラ星を朗読してみます。順番に、3つの言語で試してみましょう。はじめに日本語で、続いて英語、最後に僕の母語、すなわち台湾の、アクセント強い中国です。では、デモを始めます。キラキラ光るお空の星よ。まばたき知ってはみんなを見てる。すみません。キラキラ光るお空の星よ。 OK, just mimic. So, 今は、英語で。 How I wonder what you are. はい、すみません。 OK, OK, すみません。 So, how can I like a diamond in the sky. How can I listen to the twinkle, twinkle, little star.How I wonder what you are. It seems that 一闪一闪。啊，什么样子？好的。Let me try this version. Okay.
キラキラ光る。お空の星よ。お空の星よ。瞬きしては。瞬きしては。みんなを見てる。みんなを見てる。キラキラ光る。キラキラ光る。お空の星よ。お空の星よ。次は英語で、英語のバージョン。Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star. How I wonder what you are. Just 想像、imagine. So, 次は僕の母語。すいません、ここで。OK! ありがとうございます。ご清聴ありがとうね。さあ明日のポスターセッションを見てきてください。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、続きはね、いくらでもポスターセッションでね、いろいろ質問していただいてね、いい感じで日本語も英語もどちらも喋れますので、2年前からちょっと。すみません、日本語のレベルは中学生です。すみません。大丈夫大丈夫、全然大丈夫ですよ。全然うまいっすよそんな。ありがとうございます。以上ですかね、ライトニングトーク。はい、以上です。ありがとうございました。はい、じゃあちょっとここからバトンタッチしてですね、はい、私の方で進めさせていただきます。皆さんカンファレンス1日目お疲れ様でした。ありがとうございます。ここからクロージングに入るんですが、ちょっとその前にですね、明日のジョブフェアについてぜひ私の方からご紹介させていただければと思います。よろしくお願いします。ジョブフェアっていうのはですね、もうパイコン3年間ほどですね、ジョブフェアやってるんですけれども、今年も2日目の、ランチタイムに開催しようと思ってます。あ、自分で言っちゃいました。明日のランチタイムに開催させていただきます。皆さん忘れないでください。でこちらなんですけど、今日の、出版フェアみたいにですね、食事しながら参加できますので、皆さんお昼食事を持ったらぜひそっちのですね202の方にぜひお越しいただければと思います。はい、で今年パネルディスカッションとかも行うんですけれども、今年のパネルディスカッションのテーマはですね、今時のグローバルな働き方、世界とつながる Python でつながるということで、ちょっと海外に視点を、ずらして、グローバルに展開されている企業さんとかのお話を聞いていきたいなと思っております。で明日なんですけど、実はモデレーターはなんと小島秀樹さんにやっていただくことになっております。小島さん本当にありがとうございます。今全然違うイベント登壇してると思いますけど、小島さんありがとうございます。はい、皆さん小島さんは知ってますよね。AWS の1人目のジャパンの1人目の社員の小島さんですね。でそんなジョブフェアなんですけれども、実はですね、ちょっと時間が足りなくなっちゃいまして、もう明日が待ちきれないということで、ここからですね、ジョブフェア第1弾もう始めちゃいたいと思います。すいません、不手際で申し訳ないんですけど、もうここからもう明日待ちきれないんで、ジョブフェア始めます。はい、
でこの後ですね、この、ちょっと順番、ロゴの順番と違うんですけど、モノタロウさん、ラインさん、レッティさん、アイリチさんの順にですね、ジョブフェア第1弾 LT を、実施していただきたいと思います。ではまずはモノタロウさんからお願いしたいと思います。はい、大丈夫です。ちょっと待ってくださいね。ではですね、ここから5分間でドラを鳴らさせていただこうと思いますので、はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。一発目、モノタロウと言います。私は、久保と言いまして、モノタロウで IT エンジニアの採用を担当しています。で、まあ、本職は、データマーケティングの部門長をしています。で、今日私が言いたいことは実はここにある通りで、モノタロウは東京オフィスをまあ作って、ここでエンジニアを採用することにしました。あの拍手が欲しいですね。で、まあ、大体言いたいこと言っちゃったんですけど、モノタロウのことを皆さんご存知ですよね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。で、ざっと説明すると、我々の B2B 向けに e コマースで物を売ってます。で、いわゆる間接資材と言ってるんですけど、まあ何でもあるサイトですね。で、社員が今大体280名ぐらいで、エンジニアがそのうち70名ぐらいになってるんですね。で、今年の計画では売上が大体840億ぐらいあって、250万顧客、1000万の商品があります。で、今非常にまあ高い成長をしてまして、我々はあと特徴としてはデータドリブンで、テクノロジー従事でまあやってます。で、システムは基本的に自社開発で、主要言語は Python ということになってます。ただ Python もまだ2系が多いです、残念ながら。で、まあ、こんな感じのいろんなものを、失礼、オンラインで、これまあ我々のサイトなんですけど、すぐに買ってすぐに届くというようなサイトになってます。で、まあこれ最初に言ったんですけど、東京でエンジニアの採用を始めます。で、我々本社が尼崎で、この左の方にピンが立ってると思うんですけど、ここに来てくださいってことではなくて、ちゃんと東京の方で仕事ができるような形で今準備を進めています。ただし、実はオフィスの場所はまだ決まってないです。なんか皆さんおすすめあればぜひ教えてください。で、まあ、まだあまり何も決まってない状況なので、いろいろご不安な点あると思うんですけど、そういった環境でもぜひチャレンジしたいという方を、まあ、最初のタイミングでは募集したいなというふうに思っています。で、まあ、この後ブース出たとこすぐ右にあるんですけど、でお話もできますし、まあ、当然いろんな受付も、問い合わせも受け付けてますので、ぜひよろしくお願いします。で、もちろん関西で、働きたい方も、引き続き募集しております。で、これちょっと細かいんですけど、じゃあどんな仕事あるんですかってことなんですけど、まあ、ぶっちゃけ何でもあります。アプリ開発もあるし、サイト開発もあるし、サイトでもその EC サイトもあるし、基幹システムも我々自分で作ってます。あとそのマシンラーニングみたいなものも当然やってますし、ビッグデータエンジニアっていうような、そのデータを扱うような人っていうのもまあ募集しています。インフラもデボプスも、全て募集しています。詳しくは当社 の、 その採用サイトをぜひご覧いただければいいかなというふうに思います。で、我々のビジネス時代のチャレンジを一応ご説明しておくと、その資材調達というものが、まあ、従来あまり効率的じゃなかったので、それをよりこう効率的にするための資材調達ネットワークを変えていくということを、我々がチャレンジしています。で、まあ、売上今こういう状態なんですけど、ここからまあ1000億、2000億、3000億という形で売上をこう伸ばして、まあ社会のために役に立つということを今目指しています。で、その中で、じゃあ IT のチャレンジって何ですかってことで言うと、やっぱ売上がこう伸びていく中で、今まで通りのシステムでは当然賄えなくなるので、それをエンジニアの力で変えていくと。しかもその間に当然サイトを止めるわけにもいかないし、何かスピードを落とすわけにもいかないので、それをやりながら、売上を上げながらも、そういった新しい仕組みを支えるものを作っていくというところがやっぱチャレンジかなと思います。で、もう一つはより攻めのもので、新しい試みというものをいろいろやっていきたいなというふうに思っています。
で、まあ、キーワード的にはこんな感じで、なんか旬なワードを全部並べたみたいな感じでちょっと恥ずかしいんですけど、実際こういうことを本当にやってます。なんで本当にいろんなことができるかなというふうに思ってます。で、一番下の方には、まあ、使ってる言語等を書いています。で、まあ、あとデータマイニングとかそういったデータサイエンス系も募集してますので、ぜひ興味ある方はご応募ください。で、最後に我々のカルチャーなんですけど、まあ、大きくここでは3つ書いてます。1つ目が他人に敬意を払って仕事をするということで、まあ、嫌な人いないです。非常に風通しの良い会社です。で、2つ目がやっぱ大きな成長しているので、その中でいろんなチャレンジができます。やっぱチャレンジが多いってことはエンジニアにとって非常にいいことかなというふうに思います。で、最後は仮説検証でデータドリブンでやっていくという文化があります。データがあってもそれができない会社はいっぱいあって、それはなぜかといえばカルチャーがないからですね。で、我々はそういったカルチャーがあるので、ぜひお勧めしております。ということで、ぜひ興味ある方よろしくお願いします。で、最後になんか別の会社のあれみたいになっちゃったんですけど、我々スタンプありますのでよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。緑ですね。ではですね、続きまして、LINE さん、はい、お願いします。はい、じゃあこれから5分よろしくお願いします。はい、今紹介にされましたね。はい、LINE 株式会社の奥田です。よろしくお願いします。今日はまあ40行で書けるサーバーレス LINE ボット、本当に LT っぽいことやります。あんまり採用の話はしません。はい、簡単に書けますよって話をします。はい、まずは紹介から、今 LINE 株式会社で僕奥田は、Hadoop の管理者とか統計系の開発とかをやってます。で、ここ重要です。 LINE スタンプ僕持ってますので、ぜひ後でこのスライド公開するので買ってください。まあ、昔は1エンジニア1ドメインとか言ったんですけれども、まあ、弊社においては1エンジニア1 LINE スタンプなんで、来たい人はぜひ来てもらって LINE スタンプを作ってください。エンジニア募集中です。採用はまあこれぐらいですね。はい、あとはまあうちの会社で Python が何使ってる、Python 使ってる部分っていうのは、例えば、まあ、今僕が統計系のお仕事やってるんですけれども、統計のバッジだったり、あとはまあセキュリティの監査だったり、スパムのモニタリングツールの開発とか、あとはオープンソースで LINE メッセージング API っていうものも、作ってたりします。で、今回はここの一番下ですね、 LINE メッセージング API SDK っていうのについてお話しさせていただきます。で、まず、まあ、使ったことある人もいるかもしれないですが、LINE メッセージング API とは何ぞやという話を指しにします。まあ、簡単に言ってしまえば LINE のボットを簡単に作れますよというものです。で、まあ、皆さん、ユーザーさんが使っている LINE のアプリケーションと皆さんが作ったボットのシステムの間を、メッセージング API サーバー、弊社のサーバーが中継をして、ウェブフックやポストのリクエストでこう会話をするという感じですね。で、特に、まあ、これ動画動くの動きましたね。メッセージング API でしかないこういったボタンのタイプだったり、あとはカルーセルっていうんですけれども、ここですね、横にスライドするようなメッセージタイプも使えるので、これは普通のユーザーさんには開放してないです。メッセージング API だけの機能なので、ぜひ興味があれば調べてみてください。で、その中で、ボット SDK の Python バージョンがあります。まあ、ボット SDK from Python って何かっていう と、メッセージング API のいろんなリクエストとかレスポンスを、まあ、Python のオブジェクトとして扱えます。なので、まあ、PyCharm とかやってあれば保管も効きますしということですね。あとはウェブフックハンドラーっていうのも実装されています。このハンドラーを使うことで、イベントとかメッセージタイプ、テキストが来たらこういう処理、イメージが来たらこういう処理みたいなのを分離して、関心ごとの分離ですね、分離して書けるので、まあ、コードのメンテナンスでも上がりますよということです。じゃあ、それとプラスサーバレスを、組み合わせたらどうなるかという話ですね。大体、まあ、今回、実装してみるという形、全体のアーキテクチャはこんな感じです。LINE のアプリケーションからユーザーさんがメッセージング API、まあ、ボットに対してメッセージイベントを送ると、そこからウェブフックでポストのリクエストが API ゲートウェイに行きます。で、API ゲートウェイの後ろにあるラムダがそれを処理して、また、メッセージング API に、リクエストを返す。
でそのリクエストを受け取った人が、まあ、送ってくれたユーザーさんに返答を返すという感じの流れですね。で、ボットを一番最初に作ってもらった初期状態だとユーザー登録は、まあ、友達登録ができるんですけれども既読スルーされるだけです。はい、まあ悲しいですね。笑ってくれてありがとうございます。で、まあ、ここをどんどん開発していくんですけれども、まあ、PIP で LINEBOT SDK もインストールできます。 LINEBOT SDK とあとは使ったことある人はあるかもしれないですけど、今回チャリスっていうのを使ってみます。あとでこのスライド公開するときに僕のギストにもコードを公開するので、まあ、今は前見ていただいて大丈夫だと思います。はい、でチャリスでプロジェクト作ってもらって、まあ、最初イニシャライズというか一番最初は3つ、オブジェクト作ってもらいます。まずはチャリスのオブジェクトですね、アップっていうところに入ってます。であとはラインボットに関しては2つ、 LINEBOT API、 API を直接コールするメインのオブジェクトと、あとはさっきちょっとお話ししたハンドラーに関するオブジェクトで、LINEBOT のコンソールにアクセストークンとシークレットキーを取れるので、まあ、この場合は環境変数で入れるようになってますけれども、まあ、それぞれ、LINEBOT API と Webhook ハンドラーに入れてあげてください。でメインの処理、今コールバックっていうところの、エンドポイントにポストで投げますよっていうところを、書いてます。で実際にはここではシグネチャーというとボディっていうのをハンドラーのハンドルメソッドに入れてあげます。まあ、ボディは実際には JSON ケースであるボディですね。であとはそのもう一個重要なのがこのシグネチャーです。 X ラインシグネチャーというヘッダーが、Webhook の、リクエストに入ってます。でこれを正直なくても実装はできたりするんですけれども、これがあることで実際に弊社 LINE サーのメッセージング API サーバーから来たものであるっていうのを、確認することができます。なので、まあ、特に問題がなければ実装してあげてください。で今4分ですよね。終了です。終了ということで、簡単に40秒で作れるので作ってみてくださいということです。すいません、ありがとうございます。ありがとうございました。はい、続きましてですね、レッティさんよろしくお願いします。じゃあここから5分間お願いします。レッティの竹野です。と新卒今年1年目で、まあ、レッティでソフトウェアエンジニアやってます。で今日は LT のこの5分間のお時間をいただいて、まあ、レッティの取り組みをちょっと簡単に僕がやってきたようなこととか説明させていただきたいなと思っています。あ、すみません。で今日、うちのレッティの我が社から、2人、発表が午前の方にありました。皆さんこれを聞いていただけましたでしょうか。ありがとうございます。なんか僕が会場行った時は満員御礼だったのですごい嬉しかったと、僕が発表したわけじゃなかったんですけども、ありがとうございました。で、はい。で、レッティでは今は、まあ、いろいろエンジニアコミュニティイベントっていうのをいろいろ参加して、まあ、対外発表みたいなものを増やしている段階ですと。で先日、まあ、主催イベントしてテックナイトとかやったり、あとは Python の黙々会自習会自習室もやったりします。で今回はスポンサーも出させていただくことがありまして、他会場提供とかやってますと。あとまあソフトデザインとかに、記事を少し寄稿したり、そのレッティテックナイトの取り組みが10月号の方に、特集されるよう取材されましたので、まあ、それをご興味ある方、読んでいただけると幸いですと。という感じで、まあ対外イベント結構増やしていますと。で改めてここのレッティのサービスについて説明させていただくと、実名制で、まあ、グルメサービスを作っている会社になって、まあ、今3000万 UU マンスリーで3000万 UU というサービスになりました。で、まあ、このレッティなんですけども、まあ、その中でも Python を使っていますと。 で僕が今やっていることはなんかまあ機械学習、ちょっと大学院の時機械学習やってたので、まあ、機械学習を使ってちゃんとサービス作りに向き合うみたいなことをやっていますと。問題設定とデータとモデルをちゃんと考えてエンジニアリングしてサービスを作っていくみたいなことを日々葛藤しています。で、成果の一個として、例えばこうお店さんのキャッチコピーみたいなことを考える必要があるんですけども、そこら辺の自動生成みたいなことを、新卒の最初のプロジェクトぐらいでやりましたと。で、まあ、できたデータの話とか一個ちょっと簡単に見せたいんですけども、まあ今あるやつと、生成したものみたいな感じになっていて、で上のやつはまあキッチンのあるカジュアルな雰囲気が素敵なイタリアン、キッチンのあるお店だなって結構当たり前
やったりするんですけど、まあそんな感じだったりしますと。ただ下の方とか見てもらうと、水戸さんのそばを店内で製粉し、引き立て打ち立て入れたての3手で提供みたいなキャッチコピーらしいものが取れたりするみたいなものを、まあ、Python で僕は作ってましたと。でまあこういうのを、まあ、機械学習で、これの1個自慢できることは深層学習を使わずに実現したみたいなところがまだあります。まあ、詳しい話を聞きたい方はまた僕を捕まえて聞いてもらえると嬉しいですと。であとは、まあ、機械学習だけじゃなくて、バッチサーバー、集計サーバーみたいなものを、本社の方で作ってまして、まあ、そこで Python 3系をちゃんと使って作っておりますって感じで、 Python を押していきますみたいな感じですね。で、まあ、まだ 3.4 系なので 3.6 系にささっと上げたいなという感じです。で、まあ、我々のミッションとしましては、食を通じて世界中の人をハッピーにということで、今レッティを知っておられる方って言いますでしょ。お、ありがとうございます。でこれを、どんどん広げていって、まあ、世界中の人、ここのまずここの会場の人から幸せにしていくっていう食の、サービス作りを目指してやっていきます。でこの、まあ、せっかくの最後入れるので一緒に働いてくれる方募集中ってことで、1分は持ってしまったんですけども、どうしようかなすいませんですね。なんで、まあ、自分の持っている技術を生かして、食の世界を、今ある世界を、まあ、変えていこうという方を、募集しておりますので、まあ、ここら辺の、公募サイトから見てもらえると、嬉しいですと。で、ありました、ありました、記事が。で、今、うち、まあ、気軽に会社に遊びに来てほしいので、なんか、まあ、Python の黙々会をやっていますと。で、なんと、この黙々会でなんか GPU の貸し出しみたいなのをやっております。で、上限2名なので、皆さんちょっとご応募よろしくお願いしますということで、発表の方をお願いさせていただきたいなと思います。どうもありがとうございました。ありがとうございました。では最後ですね。じゃあ最後にアリさんお願いします。ではここから5分間お願いします。はい、最後 の LT になりました、アイリッチの紹介をしたいと思います。ちょっとタイトルがあれなんですけど、さっきも、LT させていただいたので、すが、ゴールドスポンサーで、のアイリッチの、技術広報をやったりしています。で、まあ、普段は、Python3 だったり、クラウドネイティブアプリへの、アプリのアップデートみたいなことを結構やっています。でですね、パイコンスポンサー5年目ってさっきもごめんなさいなんですけど、ある日新しく新入社員の方からこのように言われまして、アイリッチに入ったのは人材紹介会社から紹介されたからだっていう形で言われました。で、まあパイコン JP のスポンサー担当5年目やってる私としてはすごい悲しかったですと。でちょっと詳しく話を聞いてみました。で、アイリッチがパイコン JP のスポンサーであるってことは知っているんだけれど、アイリッチがどういう会社でどういうことをやってるかっていうのはあんまり知らなかったというふうに言われました。でなぜこうだったかっていうと、まあ、我々があまりアイリッチの会社の、まあ、ここにスポンサーでロゴは出てますけど、どういうことをやってるかっていうのをあまり言ってこなかったので、今日はその話をしようと思います。でアイリッチっていう会社を知っている方手を挙げていただいていいですか。3、はい、まだ少ないので増やしていきたいなと思います。で、まあ、数字で見ていきたいと思います。まず9という数字なんですけど、これはアイリッチは設立して9年の会社です。で次は、5です。まあ、先ほども言ってしまいましたけど、 PyCon JP スポンサーが5回目です。ということは、まあ、アイリッチの半分は PyCon JP でできていると言っても大丈夫かなということが言えます。で次、まあ、数字が大きくなりまして、65、これは何でしょう。まあ、売上ベースなんですけど、前年比の売上で 65% の成長をしています。さっき 2,3 時間ぐらい前ですかねに、決算、17年の決算を発表してるんで、これは16年の話です。事前に出したので情報が古いですけど。でまた小さくなって3、これは何でしょう。
3つのプロダクトとソリューションをやってます。主にまあ O2O と呼ばれるオンライントゥオフラインという授業をやってます。で、そこでプラットフォームとして SaaS を提供しているっていうのが1つ目です。主軸、スタートになります。でその後、まあ大手企業さんを中心に、クライアントワークとして、スマホのネイティブアプリケーションを開発しています。それから最近始めたところとしては、地域通貨のようなフィンテック領域も広げてやっています。でこれらのほとんどの、アプリケーションは、Python と Django など Python を中心に書かれています。で2です、これを支える、テクノロジーとしてデータ分析、データエンジニアリング、インフラストラクチャーをほぼすべて Python で賄っています。で、3つ数字が出ましたけど、22人のエンジニアが在籍していて、全体社員としては約70人でやってます。であとは、パートナーの方も、パートナー企業も、たくさんいらっしゃいまして、200人以上のエンジニアにご協力いただいてます。で文化なんですけど、まずよく言われるのがかなりアットホームな感じかなと。70人の規模にはなってきたんですけど、社内で、こういうふうに、お酒を飲みながら懇親したりしてます。それからよく遊んで、ゴルフに行ったり、あとお酒に飲んだりっていうのを結構頻繁に、毎月のようにゴルフに行ってる人たちもいるし、夜遅くまで飲んでる人もいっぱいいます。であとは、プロジェクトがすごい多いと。70人ですけれど100以上のプロジェクトを、回してますと。でこれはいいか悪いかは人それぞれ考え方があると思うんですけど、新しいテクノロジーを導入しやすいいうことが言えるか、導入できる環境なのかなというふうに思います。それから、そういう新しい技術を社内に導入しただけじゃなくて、セミナーもたくさん開催しています、これはPyCon JP スポンサーさしてに参加されている会社さんとセミナーしたりとか、あとは Python に限らずプロジェクトマネージャーとか GitLab とか、あとはピザのパーティーをやったりしています。で、今 PyCon JP ではトークを1件やっていて、明日の3時40分から弊社、クイズ、Python クイズを202でやりますので、ぜひ参加してください。勝ち抜きと商品があるようです。終了です。ありがとうございました。ありがとうございました。ではこれでですね、ジョブフェア、待ちきれない第1弾、終わらせていただきたいと思います。じゃあここから、クロージングにつなぎたいと思います。ありがとうございました。明日もランチタイム来てください。よろしくお願いします。それでは1日目のクロージングの方を始めていきます。So yeah, today's closing. まず最初に座長からの今日の振り返りをお願いします。 First a word from our conference chair. PyCon カンファレンス1日目、お疲れ様でした。今日、500人以上の方がもう登録で、一般参加者の方がいらっしゃいましたので、そのほか含めても非常にここ埋まっている感じで、非常にいい感じですね。これから、あとはこれ終わったらすぐパーティーですんで、パーティーも楽しんでいってください。はい、よろしくお願いします。はい。
この後は明日のイベントについてお話しするんですが、その前に、会場チームと受付チームからそれぞれお知らせがありますので、まずは会場チームの方お願いします。Yeah, we will explain tomorrow's event shortly, but first some words from the venue team. はい、会場チームの方からですね、忘れ物の方のご案内をしたいと思います。 So we talk about the personal belongings left, okay? So 最初なんですけども、ノビリティグッズこちら。 So you know ノビリティグッズ If you noticed, raise your hand. Nothing? No one?Okay. So I think it's weird. で、次なんですけども、次がですね、iPhone の、あの、ハンディフォンですね。For using ID phone, iPhone. Raise your hand if you noticed. Nothing? No one? Okay. さらに次からなんですけども、タバコ、シガレット。From 63. And すいません。全部すいません。言わなかったんです。ノビリティグッズが、203です。ノベルティグッズ from 203 and それとですね、ハンディホーンが201です。ハンディホーン from 201。So cigarettes, if you notice. Okay. さらになんですけど、マッキーのマジック。これ、あの、in a magic. マッキー。あの、色は黒です。Whose color is black? Raise your hand, if you notice. Okay.さらに次なんですが、100円コイン。100コインです。あの、ほんとマジなんですけども、202で見つかっています。If you notice, 100 コイン。多分これ指紋チェックすると思うんで、はい。あの、見つけた方、もし、あの、気づきの方いたらですね、あの、言ってください。So, if you notice, please, Lost and Found Corner, which is near 205. 以上です。ありがとうございました。にもあのそこの向こう側のロスアンドファウンドコーナーにいますので、あそちらの方にお声かけください。よろしくお願いいたします。はい、では次受付チームからお知らせです。はい、英語に自信がないので訳してもらいます。はい、スピーカーさんなんですけど、こっちのちょっとミスで T シャツを配れていない方が何名かいらっしゃいます。で、後日準備して発送になるかなと思うんですが、こっちで控えている方でちょっと方式を変えたいので、該当する方は、このあとすぐに受付があった場所に僕が立っていますのでお声掛けください。またそれ以外の方でもスピーカーで受け取ってないぞっていう方は声をかけに来てください。So we made a mistake with the speaker t-shirts and there weren't enough. So if you have not gotten your speaker t-shirt yet, please immediately after this go to where the reception was.And we will send it to you by mail. ちなみにこちらで把握している分だと2名ですかね、いるので、ちょっとここで読み上げるのはしないんですが、来て、この方々は分かっているので確実に来てください。We have a list of who doesn't have one, but we don't want to shout it out in front of everybody. So yeah, if you don't have yours, please come talk to us. Thank you. はい、すいません、お時間いただきました。ありがとうございます。それでは明日のイベントについて紹介していきます。Okay, so let's talk about tomorrow's event. まず最初はキーノートスピーチです。明日は、堀越正明さんです。So tomorrow's keynote speaker is 正明堀越。次に明日のイベントとしてオープンスペースを行います。10時40分から17時まで、ここ3階の F 号室 F の部屋で行います。Tomorrow between 10:40 and 5 p.m. we will have open spaces on the third floor in room F. Open space への参加登録は1階にありますホワイトボードでお願いします。If you would like to make use of the open space rooms, please sign up on the whiteboard on the first floor. Open space というのは参加者が自由に発表やハンズオン、ミーティングや議論などをできる企画です。朝受付前のこのホワイトボードで申し込みができるのでお願いいたします。一人一枠までです。So open spaces are, as the name implies, spaces that are open to all the attendees, and you can use them for pretty much anything you want, such as meetings or discussions.
And please reserve some time if you want to use it on the whiteboard on the first floor. And yeah, it's first come, first serve. 次、ポスターセッションです。ポスターセッションは、明日10時40分から13時30分まで1回で行います。Also, tomorrow between 10:40 and 1:30 p.m., we will have poster sessions on the first floor. ポスターセッションとは、それぞれに用意された展示用ブースで、ポスターやデモなどの展示、発表が行われます。The poster sessions are about different, all kinds of topics and are going to include demos and presentations. And on the first floor, you can just walk around and talk to the people there presenting their posters. 明日後は、ユースコーダーワークショップが行われます。こちらは10時40分から15時まで、3階の、G の部屋で行います。こちらは、PyCon JP 2015から始まった企画で、今年も開催します。Also tomorrow will be a youth coder workshop, and this is just in Japanese, so I'm going to skip the translation. 英語で書いてありますが、日本語のみで、日本語のみのイベントですので、日本語で説明いたします。今年はゲーム開発のプロが、学生向けですね、小学生から高校生までの、学生を対象に、ゲームプログラミングの、を教えてくれるイベントです。次に、ライトニングトークです。本日も行いましたが、明日も行います。本日同様、面白くても5分、ダメでも5分、より多くの人に、発表する機会を持っていただくイベントで、本日と同じように1階のホワイトボードで申し込みができます。Tomorrow, just as today, we will have time for lightning talks at the end of the day. And please sign up on the board on the first floor tomorrow. Today, the board filled up really quick, so be there quick. 次、オープニングでもお話ししましたが、今年は、ベストトークアワードを、行っています。皆さんが今日聞いていて、これぞと思った、発表がありましたら、ぜひ、一票を投じましょう。それぞれ、URL が書いてあります。上が、1日目の投票フォーム、下が2日目の投票フォームになります。As we mentioned during the opening, that we will have a best talk award this year at PyCon Japan. And please vote for talks that you found very interesting or very good, very well presented. And the URL for the voting is on the slide. こちら1日目の URL コードになります。ちょっと、まだ投票してないという方は今のうちにパシャッとやるのもいいと思います。何秒か待ちます。Yeah, please all scan this QR code. Thank you. これ遠くから映るんですかね。大丈夫ですか。If you can take it, like you can come to the front and take it from closer. It's no problem. 大丈夫そうですかね。まだ。わかりました。こちら明日の QR コードになります。今のうちに撮ってブックマークしたりするのもいいかなと思います。Yeah, please take scan this QR code and make it a bookmark or just make it your home page on your phone. That's fine. あ、撮ってる方いますね。後ろの方はちゃんとこれ撮れますか？大丈夫ですか？前は撮れない。前。Okay. So yeah, apparently coming to the front and scanning doesn't work. So maybe you have to go to the back and scan it, and it works better. あとまだ撮ってる方もいらっしゃるかもしれませんが、そろそろ次のスライドに行かせていただきます。さて、この後はパーティーです。18時40分から21時まで1階のカフェテリアで行います。Just after this, we will have a party in the first, on the first floor, and it goes until 9. 会場はこちらです。カフェテリアの、下半分と、そして今日受付があった場所を全面的に使ってパーティーを行います。The party will be, as I said, on the first floor, in the first half of the cafeteria, and in the place where we had the reception area this morning. パーティーに関しての注意事項です。パーティーなしの学生チケットの以外の参加者はすべて参加することができます。また、アルコールを飲まない、もしくは20歳未満の参加者は、ネームプレートの、アルコールマークがあると思うんですが、そちらを
赤のマーカーで消してください。マーカーについてはスタッフにお聞きください。All attendees, unless you're a student with a no party ticket, can attend the party, and I hope that a lot of you will. And if you do not want to drink alcohol or cannot drink alcohol or are under 20 years of age, please strike out the alcohol mark on your thing. Nothing. And you can ask us, the staff, for markers to do so. ではこれで、クロージングの方を終わらせていただきます。ありがとうございました。That's the end of the closing. Thank you very much.